V の水着で男優みたいな喋り方になる男、洗濯機編。じゃあまずは、この洗剤を中に入れて。中でいいの？欲しがりだね。欲しがり？じゃあ、いくよ。入れちゃうよ。いくよ。じゃあ、スタートボタンを押して。オッケー。いくよ。押すよ。急に震え出して、どうしちゃったの？敏感だね。どういうこと？ちょっと触っただけなのに。びしょびしょだ。よし、できた！できちゃった。責任取らないとね。何？じゃあ、取り出して。優しくね。大事に育てないとね。はぁ？